はい、で続いてのギアパワー、イカ忍者ですね。イカ忍者、はい、これはですね、あのインクの中を泳ぐときに、通常だとその泳いでる時の影というかシルエットみたいなのがちょっと見えるんですけど、ね、はいはい、これはイカ忍者をつけているとその、動きが見えづらくなるという、全く見えなくなるわけではない。そうですね、全く見えなくなるわけではないんですが、まあ、非常に見えづらくなって、特に混戦中なんかだとどこに行ったか全然分からなくなるみたいなやつですね。でこれものすごいもともと強くて、バージョン 3.0 では逆にあの使いづらくなったんですよね。で、どういうところが悪くなったかというと、イカ忍者にはもともとそのイカ状態になってインクの中を泳ぐときにスピードが落ちるというデメリットがあったんですけど、ただそれはその別のギアパワー、このギアについてる下の方のギアのイカダッシュ速度アップっていうギアパワーで打ち消せてたんですね今まで、はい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 、ただそれが今度はかなりメインパワー2個ぐらいつけないと打ち消せないぐらいの、まあ、要するに移動速度が落ちやすくなったっていうことなんですよね、うん、ただまあそれでも十分にまだ強いギアパワーなん で特にそのガンガン相手を倒したいみたいな人にはおすすめのギアパワーなので解説したいと思います。はい、はい、はい、お願いします。続いてはイカ忍者なんですけど、これを楽しみにしてました。はい、ホッケ不等で同じなんですが、今回は96ガロンデコを使っています。で96ガロンデコはですね、相手を倒すのに特化した武器という感じですね。でシールド、スプラッシュシールドを置いて相手を、相手の弾を防ぎつつ、割と射撃長いんで、それで射程長めで2発で倒せるっていう、なかなか、あ、はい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 、なんでイカ忍者で相手との射程を、射程差を詰めてって一気に倒すみたいな、倒すと奇襲をかけるような感じですね。そうですね。でなかなか見えづらいんで、今敵横から来ててもなかなか分かってないと。うん、本当だね。でただ後ろを取られてしまったんで、ここはスプラッシュシールドでなんとかしのぎました。で、さすが。イカ忍者はスプラッシュシールドとの相性が非常に良くて、基本的にシールドを投げると敵はシールドの方に注目がいくんですね。なるほど。でイカ忍者で分かりにくく動いて、動いて打って倒すみたいなこともできて、はいはいはい、でこれセットにするといいと。そうですね。あのおすすめの、セットではあるんですけど、もちろん他の使い方も全然ありなんで。でイカ忍者でやってるとやっぱりガンガン攻めて相手を倒したくなるんですけど、まあ、それだけが大事なわけではなくて、うん、まあ、特に縄張りバトルはあの塗りも大事なんで、あの味方がやられてるとかあんま塗れてないとかいう状況だったら状況を見てでちょっと塗りに回ってあげたりすることも大事です、まあ大事と、はい、ちなみにこれ今イカ忍者つけてることで、はい、遅くなってるんですよね。そうですね、ちょっと遅くなってますね、通常時より。そんなわかんないですね。でもそうですね、ただまあやっぱりそのボールドマーカーとかを相手にすると抜けられなかったりして実感するんで、うんうんうん、あとローラーとか相手してる時とかも実感しますね。で結構発見された後は弱い、はい、あとポイントセンサーで位置をバレるとイカ忍者の意味がほぼなくなってしまうんで、ここは気をつけた方がいいですね、うんうん、あくまで発見されてないという過程で便利。そうですね。でこういう時は今相打ちになりましたけど、相手もイカ忍者つけてて気づいた瞬間が同じだったんで相打ちになってしまったっていうことなんですよね、はいはいはい、なんでやっぱりその絶対的に有利ってわけじゃないんですけど、その自分が相手にバレにくいっていうところを活かせれば、はい、あの確実に打ち勝てるみたいな感じになるんで、相手を倒したいという人はこのギアパワーが特にいいかなと思います。なるほど。で今96デコはそんなに塗りが得意じゃないですか。そうだ、ね、やっぱり塗れてないんで塗ってあげましょう、はいはい、それでもね、やっぱりその不利であってもやっぱ状況によっては不利なこともやらなきゃいけないっていうのは大事なプレー、ね、チーム戦のゲームなんで、はいはい、実はイカ忍者防衛にもよくて、今あのローラーがこっちの位置が分からなくて適当に振って出てきたところを倒しましたけど、なるほどね、防衛陣にも結構強いんですよ、はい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 、で今シールドを置いて右から攻めるとイカ忍者がどっから攻めてくるから分からないから相手はちょっとためらうわけですね、一時的に、はいはいはい、いや本当これセットいいですね、はい、なんでこうやって相手をあの攻めにくくして確実に足場を固めて攻めてこられないようにする、でその間に味方には前に出てもらうみたいな感じで今立ち回ってますね。ほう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 。こうやってあの相手がイカ忍者でわからないとポイントセンサー打ったりあのしないと安心して進めないん でこうやってもう確実に攻めてくる相手を全部倒してで最後ちょっと進んで塗り稼いで勝つと。これ結構使ってる人多いですか。イカ忍者は今は前ほどじゃないですけどそれでも少なくはないですね。なんで相手と戦いたいっていう人はこれを使ううといいんですけど、防衛にも有利なんで守ることも忘れずに。圧勝。はい。はい、ありがとうございます、はい。ただやっぱそのイカダッシュ速度が落ちちゃうんで、そうなんだね、あんまり遅いとやられやすくなっちゃうんで。そこがやっぱり初心者の中ではネックになるっていう人も、はいはい。なんでギアパワーを調整したり、あの使いやすい武器を選んだりするといいと思います。はいはいはい。
続いてはですね、サーマルインクというギアパワーですね、はい、こちらバージョン 3.0 でかなり強くなったギアパワーで、であの壁裏とかに一度メインウェポンを当てると壁裏とかにいる敵のシルエットが見えるようになる、というギアパワーで、特に長めの射程、今回使うのはジェットスイーパーカスタムなんですけど、バレルスピナー、あと、まあ、場合によってはダイナモローラーやバリアブルローラーなどでも使う人がいるようで、一度当てた相手をそのシルエットで見ることができるので、次の動きを予測してさらに追撃を仕掛けたり、あるいはその追い打ちをして倒したりみたいなことができるようになるギアパワーです。なるほど。で以前は、6秒ぐらいだったのかな効果が、ただアップデートで倍ぐらいになってかなり強くなって、あ、そっか、無制限ずっと見られるわけではない、ね、そうなんですよね。なるほど。1回当ててしばらく経つと消えちゃうんですけど、それが長くなったと、はい、非常に長くなって、これかなり注目のギアパワーなんで、特に長い射程の武器を使いたいっていう人は注目してみるといいと思います。はい。ジェットスイーパーカスタムで使っていきます。サーマルインクは先ほど言ったようにメインウェポンを当てると相手のシルエットがしばらく見えるようになる。ああ、それか、はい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 、はい、なんでまあこの長い射程の武器は基本的に向いてますね。なるほど。今回は落ち着いて、防衛寄りにして相手がなかなか前に出られないようにするっていう感じですね。で早速相手が攻めてきたんで、まあ、これは最初は1人目はうまく倒せたんですけど、ローラーとかが下にいるとここ高台の上で守るのが苦しくなってしまうんですね、はい、で今高台の上に敵がいたん で今当てたのでちょっとだけシルエットが見えたんですけど、ああ見えた見えた、はい、でそうすると敵の動きが分かりやすい、はい、でちょっと攻め込まれてるんで下がって戦ってこれシルエットどれくらい見られるんでしたっけ時間、1回当てると12秒、12秒ぐらい増えたんだよね。アップデートで増えたんでかなりあの倍ぐらい、はい、もう本当かなり強化されてるんで、なんであの武器によっては全然ありで、短い武器だとその相手と離れてないとシルエットが見えないんで、あのあんまり短い武器には向いてない感じです。ちなみにこれシルエットつけるとプレイヤーにしか見られない、ね、ちょっとまあ自分のチームメンバーは自分だけしか見えないです、ね、自分だけ基本的に、うん、なんでその味方と合わせるというよりは自分の判断に合わせる感じ で、はい、でこの後試合展開でその自分の判断がシルエットによって変わるみたいなところが見られると、はい、起こります。で今高台にいる相手を狙ったんですけど向こう側に落ちちゃったんで味方に任せるという判断ができてます。でローラー対打ちになっちゃったんですけど、うん、その逆にこっち側の攻めが薄くなったんで味方が戦いやすくなってるんですね、はいはいはい、そういう風になるべくサーマルインクによって全体の状況を把握しやすくして自分がどう動くべきか判断できるような感じですね。でも一回相手にシルエットをつけて死ぬとなくなるんですか、はい、まあ時間があったとして制限時間内は効果あると思うんですけど、まあほぼ意味ないですかね。まあもう間に合わないだろうと、まあ、あの自分の陣地にすごい近くであればもしかしてみたいな感じですかね。そうですね。でこれなんかは相手隠れてなんとかメインウェポンを当てるようになったんで、で見えてて下がったんでハイパープレッサーで追い打ちをしようとしたんですけど相手が突っ込んできたんで逆に返り打ち、で今のはシルエット見てたからちゃんと倒せたって感じですね。そこの見えてた時のその判断力っていうのは結構初心者には難しそうだな。いやところがですね、見えるとその判断できるようになるんですよ。相手がどう動くか分かんないと逆に辛いけど、まあそうね、いい勉強にもなるだろうね、はい、そういう意味では。だけどまたローラーが来たんですけどメインウェポン当てたんで牽制して今また見えた、はい、なんで相手は1回やられたんで無茶な攻め方はしてこない、はいはい、というわけで牽制して相手が、あ、味方が倒してくれました。というわけで本当サーマルインクはあの敵がここにいるからあっちにいる味方が追撃してくれるだろうみたいなこともわかるし、自分が追われているときはここはもう一気に下がった方がいいとか、逆に返り討ちにできるからあの攻めてやるぜみたいなことも判断できるんで、はいはいはい、これ普通に通常の攻撃でシルエットがつく、はい、そうですね。サブウェポン、スペシャルウェポンでは基本的に出ないですね。出ないんだ、はい、なるほど。ハイパープレッサーを使っているときは打ってないときに相手のシルエットが出るんですけど、まあそれはちょっとサーマルインクとはまた違った感じです、ね、なるほど。というわけで普通に、防衛しきれて相手のシルエットが見えたおかげで落ち着いて動いたっていう感じですね。まあ、あとローラーで吸ってしぶきを当てて相手がいつ飛び出てくるか確認してからバシッと倒すみたいな戦い方もできるんで、はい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 、基本的に長めの射程に向いてるんで長射程使ってる方は使ってみると合わせて使うといいと、はい、おすすめです、はい、ありがとうございます、はい。最後の紹介となるのは、今回そのギアパワーといっても
まあ、複合的な感じなんですけど、これはサブ インク効率アップサブのギアパワー、この青いやつですねを中心にしたやつで、はい、実はですねインク効率アップサブを一定数積むとそのスプラッシュブームとかを2回連続で投げることができるんですよね。基本的には1回投げちゃうとインクがなくなって息切れするんですけど、ギアパワーをうまく使うと、で今回はこの組み合わせで2連ボム若葉シューターという形にします。で基本的にですねボムを2回投げれるようにするギアパワーの構成って無茶があって、うん、その2回投げたけどメインウェポンが使えないみたいなことになってしまうんで、あんまりおすすめはできないんですけど、はい、若葉シューターに使うとすごく強いことになるんです。でまあボム2連の何が強いかっていうと、まあ、ボムは無敵なんで基本的に、はい、ガンガン投げて相手のところに投げておくとすごい倒しやすかったり、うんうんうん、あるいは自己死を狙える得るようになったりとか、そのメインウェポンで切り込むのが苦手でもボムを投げて味方をサポートしたり、あるいはそうですねボムで積極的に倒していくのを狙ったりみたいなことができるので、はいはいはい、じゃあボム捕まが好きな人はこの組み合わせがおすすめと。そうですね、これは非常に面白いし、ガチマッチでもルールとかステージによっては非常に強いので、これは本当に使えますし、ただちょっと初心者の方はギアパワーを揃えるのが大変なんで、なるほど、ね、はい、これこの一式でだいたい完成なんでまあ、揃えるのにちょっと時間かかると思うんですが、はいはいはい、まあ、じゃあ逆にそのボム連続で投げてみたいっていう人はこれを完成形を目指して、サーモンランとかバイトとかやったりしてこれを目指していくといいと思います、はい、じゃあどういうものか見てみましょう、はい、続いてはサブ、インク効率アップサブですね、はい、でこれはその先ほど言ったように若葉シューターでボムを2回連続で投げれるようにした構成で戦ってます、うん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 、でボム本当強くてこのスプラトゥーン2になってから。なるほど、あ、そうなんだ、はい、あの前作よりそのインクで塗られてる時に無理やり動けなくなったり塗りがかなり重要になってるんで、ボムが強くて仲間とも合わせやすいと。とりあえず今マップ見て適当にボム投げてで味方が追いやってくれたんで倒せたっていう、もうほんとガンガンボム投げて倒せるんですよ、はいはいはい、で今やられちゃったんですけど、まあそれは知らないんで落ち着いて塗り直して出直していきます。で本当ボム2連が非常に強くて、もう僕これガチヤグラでかなりボム2連のおかげでガンガン勝てたんですよね。へー、これでも目揃えるの大変なんですよね。そうなんですよね、ちょっと大変なんですよね。ただあのフェスでもらえるスーパー素材なんかを使って、あ、で今ゴムを投げてから、インクアーマーを履いて、インクアーマーを使うとインク回復、インクゲージが回復してさらにボムを2回投げれる。なるほど。で今のでシールドにいた敵をあのボムで倒したみたいなやり方なんですよね。 でこれ事実上ボムを4回投げれるっていう構成になってるんですよ ね、 ね、なんでガンガンボム投げてその調子に乗ってる相手を倒していくみたいなやつこともできるし、牽制していくこともできるという。なんでこれほとんどメインじゃなくてボムで倒してる、ね、ボムが中心になってしまう、はい、なんでボム投げて相手を近寄らせないようにしてスペシャルウェポンを貯めて、で吐いてボムを2回投げてちょっと下がってみたいな、はいはいはい、ボムをガンガン投げて回していくみたいな、はい、ボムで塗ることも結構できる。そうですね、めちゃくちゃ塗れるわけじゃないですけど、その相手が隠れてるような場所を炙るときにはボムの塗りがいいですね。なるほど。あのインクアーマーとボム吐いたおかげで味方が前に上がれたんで落ち着いて塗っていきますね。こういう時はボムより普通に中上の、はい、そうですね、はい、塗りでいいと。ボムはやっぱ塗り効率的にはいまいちなんで、で今ローラーだったんで勝てなかったんでボムで敵を追い払って、で塗りを固めて味方が復帰するのを待つみたいな感じですね。でボム投げてると相手も容易に近づけないんで、で今ボム投げてインクアーマー入ってまたボム投げてみたいな感じで相手を近寄らせないという戦い方ですね。で今投げたボムがうまく倒せましたね、偶然にも。ほぼ事故ですねあれは、うんうんうん、まあそれでもやっぱりたくさん出せるから事故も発生しやすい、狙えるんですよ事故、うん、で左側から来る敵を抑えつつボムを投げると。で今のはあの味方と戦ってるのが見えたんで、あそこに投げておけば倒せるだろうという判断をして投げておきました、はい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 、で潜るとインク回復するんで、もうまたボムそう投げるみたいな本当ボムで、今のはチャージャーのいるポジションあたりにあの推測して投げて、インクアーマー入ってさらにボムを投げてっていう感じで倒せてますから、本当ボムを投げてインクアーマー回してボムを投げてみたいな。そう、いいですね。これやっぱりその普通にボム1個の時でもボムが得意っていう人はこれに切り替えると良さそうですね、はい、そうですね、若葉シューターなんか使ってらっしゃる方はいいと思います。本当ボムは死なないんで基本的に爆発して役に立ってくれるんで、
確かに相手のいっぱい集まってるところ味方がと挟み撃ちになるように投げるみたいな感じで、でこれボム使ってるとボムの投げること自体もうまくなるんで、うんうん、なかなかおすすめです。なるほど、はい、はい、ありがとうございます、はい、でボム2連はいろんな武器でできるんですけど、基本的に若葉シューターかパブロかっていう感じの気がしますね。まあおすすめは若葉シューターです。はい、あパブロで使う人も結構いるんだ。いましたね。まあ、確かにパブロはその塗りが得意で、はい、プラスその攻撃用に爆弾があるっていうバランスなんですかね。はい、なるほど、非常に勉強になりました、はい、ありがとうございます。あ、ちょっと待ってください、はい、あと一つだけ、もしギアパワーを揃えるのが大変だと言ったら、はい、あ思うならば、まあ、サーモンランをやる、サーモンランをやるとギアパワーのかけらをもらえることもありますし、 あとそのギアパワーが揃いやすくなるジュースの、あドリンクのチケットみたいなのももらえるんですよ、ね、手に入るんだ、はい、であとさらにですね、フェスをプレイすると、はい、スーパーサザエがもらえて、スーパーサザエってギアのスロットを増やすこともできるんですけど、そのすでに揃ってるスロットを付け直すみたいなことができるんですね。でそれランダムなんですけど、でそれで付け直していくとギアパワーのかけらがどんどん溜まるんですよ。あ、なるほど。なんでそれでギアパワーのかけらを集めてギアに埋めていくと理想のギアが作れるようになるんで、なんでスーパーサザエ余ってる方はガンガン回していくと、まだないという人はフェスで手に入れようと、ね、そうですね。なるほど。これからもフェスはまだまだ続くんで、発売から2年間ぐらいフェスやるんです、はい、やると、はい、なんでぜひフェスにも参加して、でどんどん回してギアパワーを揃えていくとより楽しくなっていくと思います。はい、ありがとうございます、はい、はい、では頑張ってください、はい、バイバイ、バイバイ。